はいみなさんこんにちはラボックボーカル教室のあきこですさああきこの動画ワンポイントレッスンではどうやったらカラオケで上手に歌が歌えるのかをコンセプトにその曲の解釈やアーティストの歌い方を解説しながらレッスンを行っていくものです、えー、今日は、えー、椎名リンゴさんが書き下ろしましたドーナツホールさんの、えー、大人の起きての後編をお送りしていきたいと思いますそれでは歌ってみましょうどうぞ 「好きとか嫌いとか欲しいとか気持ちいいだけのセリフでしょ」あ「ああ白黒つけるにはふさわしい」「本んびの注文だけれど」はいこの部分をやっていきましょう、えー、頭からいきます。好きとか 嫌いとかっていう感じで、えー、この短いスパンでブレスが、えー、3回ですね頭、えー、真ん中お尻と入ります好きとかしっかり言葉もこれは一文字一文字好きとかつなぐのではなくて好きとか 1、えー、一文字丁寧に丁寧に、えー、言ってあげて「嫌い」とかっていう感じで、えー、ブレスが入ってきますがこれでブレスを言うことによって言葉を明白にしてあげるっていう感じですね「好き」とか「嫌い」っていう感じで「好き」と,とか「嫌い」とか「欲しい」とかそして「まあ、欲しい」とかの C「し、えー」にエッジボイスが入ってきます。えー 好きとか嫌いとか欲しいとかっていう3つ目のね感じでグッとこうね えー、ちょっと小悪魔感が出てきて色気が出てきますねここにエッチボイス入れてあげるとすごく歌のポイントになります頭からいきましょう「好きとか嫌いとか欲しいとか気持ちいいで気持ちいいちいい」っていう音程が一緒になりますねちょっと取りづらい、えー、音程ですけど「気持ちいいだけのセリフでしょ」って 気持ちいいこの辺りを少し固く糖質をファルセット続きなんですけれどもここだけグッと硬くしてあげて気持ちいいだけまた抜いていきますのセリフでしょでのセリフブレスでしょうまた一文字だけで吸いますここの吐息感も、えー、すごくセクシー色気がある、えー、感じになるのでここのブレス、えー、忘れずにしっかり吸っていきましょう えー、気持ちいいだけのセリフでしょで、しょで少しフォールさせてあげる感じですしょで、えー、下にグッとやってから逆です次は上から、えー、あ上にあああげてあげますああ白黒ここからまた落としていきます白黒つけるにはふさわしい、えー タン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 パン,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 パンっていう感じで、えー、上から落としてこうねちっこくと言ったらねあれですけどそういう感じでグうグーグッと引っ張ってあげて最後のふさわはスンスンスンと、えー、スタッカートではないですけどもタンタンタン,ン一文字ずつ跳ねさせてあげて最後にポンと投げますふさわしん投げちゃいますで青線のライン 硬、えー、いコイスです、えー。白黒つけるにはファルセットではなくて白黒つけるには、えー、コイスを硬くしていきましょう。ふさわではねてしはファルセットにまた戻ります。あ えー、そして次が滅びの呪文だけれどここも、えー、とっても小悪魔感が出てきますねえー、滅びの呪文だけれど、えー、ここに、えー、ファルセットに紅筆、えー、はまた戻っていきますそしてちょっとね歌い方がね可愛いげがね混じってきてるんですね、えー、ただただ大人っぽいファルセットの滅びの呪文だけれどこういう感じじゃなくてちょっと 可愛らしさ「滅びの注文だけれど」こういつを上にクッと上げてあげるような下です、えー、ローな、えー、く響くようなファルセットではなくて少し、えー、上に引っ張ってあげて「滅びの注文だけれど」ちょっとほっぺがね上がってるような歌い方なんですね下がってる歌い方じゃなくてちょっとね んっていう筋肉の使い方をしている、えー、歌い方になっています。そして最後の滅びの方、えー、最初の方ですね。は H っていうかね、はははっていう息をしっかり滅びの方か、えー、しっかり入ってくるんじゃなくて滅びの注文だけれど、ちょっとやってあげるとグッ、えー、とねこの曲のね女性のなんかこのあの色気とともに。えー ダークな部分も見えてくるっていう感じの、えー、悪い部分が、えー、見えてかっこいい楽曲になりますので、えー、そんな感じで講演質の、えー、使い分けっていうのと、えー、これもまたブレスの部分、えー、細かく、えー、言葉をはっきり言わせるためにちゃんと必要なブレスだということを理解して、えー、この曲を歌ってみましょうでは、えー、サビの部分歌ってみたいと思います 好きとか嫌いとか欲しいとか気持ちいいだけのセリフでしょうあ白黒つけるにはふさわしい滅びの注文だけれどこんな感じでぜひ参考に練習してみてください。それでではままたたお会いしししょうあきこでした